これ見つけたら絶対買って。で、今回の動画はネットでも買える食べれば痩せるコストコ食材トップ3、コストコオンライン、アマゾン、スーパーというテーマでお伝えをしていきます。というのも、以前噂のお客様というフジテレビのゴールデン番組に出演させていただいてから、痩せるコストコ商品をもっと知りたいですというメッセージを本当によくいただくんですね。なので、以前動画でですね、ネットでも買える飲めば痩せる脂肪燃焼コストコドリンクトップ3というテーマでお伝えをさせていただきました。そこで今回は飲み物ではなくて食べ物編です。痩せる基本はやはり何を食べるかですからね。しかも今回ご紹介する食材はどれも美味しくってお値打ち価格でネットでも手に入るものばっかりです。私もお店やネットで見つけたら即買いしています。なので、近くにコストコがない人やコストコ会員ではない人でも楽痩せダイエットの参考になると思いますよ。ということで、食べることは我慢せずに、運動なしでお金をかけずに痩せたい人はぜひこの動画を参考にしてみてくださいね。食べれば痩せるコストコ食材第3位です。ミックスナッツバター。ナッツバターなんてむしろ太るでしょ、ダイエット中にバターなんて絶対 NG でしょって思った方も多いのではないでしょうか。確かに一般的なナッツバターは砂糖や添加物が含まれているので、めちゃめちゃ太りやすい食べ物、糖質×脂質は最も太るコンビですからね。しかし、このカークランドミックスナッツバターは砂糖も添加物も不使用、そしてナッツは高脂質でありますが低糖質かつ栄養豊富なので、実はダイエットには効果抜群の食材なんです。まずナッツに豊富な脂質というのはオレイン酸という代謝アップ効果の高い脂質、つまりむしろダイエットに効く脂質なんです。またこのバターの原材料はナッツ、そして代謝アップ効果、満腹感を高める効果があるアマニシードとチアシードが入っているだけ。チアシードに含まれるアルファリノレン酸という脂質には中性脂肪を低下させる働きがあると言われていますよ。またナッツにはその他にも代謝アップ効果の高いビタミン A、B、E や鉄、マグネシウム、デトックス効果や満腹感を高める効果の高い食物繊維が豊富。加えてチアシードに含まれるグルコマンナンという食物繊維は食後血糖値を下げて脂肪をつきにくくする働きがあると言われています。しかも甘くない上ペースト状になっているので普通のナッツと違って調味料としても活用することができます。例えばパンに塗ったりヨーグルトに入れるだけではなくってドレッシングやソース類にも活用できますよ。加えてこちらのナッツバターはコストコオンラインでネットで購入することができますし、最近ではコストコオンラインだけではなくって普通のネットやスーパーでも無糖のナッツバターを購入できるようになってきました。私は楽天で売っていたので楽天で買わせていただきました。まあ、コストコオンラインよりはお値段が高いのかなとは思います。気になる方はまた概要欄にも貼っておくので参考にしてみてください。で、食欲が暴走しやすい人、便秘がちの人、ダイエット中でもしっかり味のついたものが食べたいという人はぜひね、こちらのナッツバターを活用してみてください。ちなみにナッツバターの代わりに間食でナッツを食べるというのもおすすめの工夫ですよ。食べれば痩せるコストコ食材第2位、オートミールです。これぞコストコと言ってもいいぐらい大容量のオートミール。最近は普通のスーパーでもオートミールが売られるようになってきましたよね。でもコストコのオートミールはスーパーのオートミールとは異なって大容量ゆえのコスパの良さが魅力。なんと 100g あたりたった62円、オートミールは 1g あたり1円以下だとかなり安いと言われる中、このオートミールは 1g たった 0.6 円のコスパ最強なんです。ちなみにそんな大容量なものを使い切れるのかなと思うかもしれませんが、オートミールはお米と同じ主食、しかもオートミールは小麦粉の代わりにもなる、なので意外とすぐに使い切れちゃいます。そしてオートミールはコスパだけではなくって
ダイエット食材としても超優秀、特にダイエットに欠かせない食物繊維が豊富なとこが嬉しいポイント。というのも食物繊維が豊富だとデトックス力が高まって満腹感が得られやすく、血糖値が急上昇しにくくって脂肪蓄積を防ぐことができるから。そのためオートミールはパン、パスタ、白米などの他の主食類よりも太りにくく健康的になれる穀物なんですね。血糖値の上がりやすさを示す GI 値で比較してみると、白米の GI 値が88、食パンが95なのに対してオートミールの GI 値はたった55。しかもオートミールにはセカンドミール効果といって、次の食事の血糖値の急上昇を防ぐ効果があるんです。実際私の主人も私のダイエット講座の受講生様もオートミールを日々活用することで無理なくダイエットに成功できていますよ。どんな風にオートミールを使えばいいかわからないという方は、こちら旬食オートミールダイエットでは87品のレシピをご紹介しておりますので、ぜひ参考にしてみていただけると嬉しいです。食べれば痩せるコストコ食材第1位、桜鶏のひき肉です。こちらはすべて国産の鶏胸肉を使用しています。国産肉ってなんだか安心感がありますよね。しかもこの桜鶏は普通の鶏胸肉よりもパサパサ感が少なくって柔らかいので、とっても人気があるんですね。また鶏胸肉というだけあって 100g あたりたった145kcal と超ヘルシー、加えてひき肉などのあらゆる料理にさっと使いやすいっていうのが嬉しいポイント。ちなみに冷蔵で売られているひき肉をそのまま冷凍するとひき肉が固まってしまって解凍するのも一苦労なんて経験ありませんか？しかしコストコのひき肉はバラ凍結というパラパラの状態で冷凍されているので、そんな心配がありません。なので1食分ごとにあらかじめ小分けしなくっても使いたい量をすぐに取り出せる。そのため少量だけ使いたい時にも重宝しますよ。またパラパラしているので解凍時間も短くって済みます。炒め物として使うなら冷凍のままフライパンに直接入れるだけでも OK。カットと解凍する手間がなければヘルシーな自炊料理へのハードルが下がるため楽にダイエットが進みやすくなります。加えて普通のスーパーの冷凍肉って意外と高めのものが多いんですが、 100g あたり117円というお手頃価格で購入できるのもコストコならではですよね。これを見つけたら絶対に買ってと言ってもいいぐらい、私はコストコに行ったら必ず買って冷凍庫にストックしています。こちらもコストコオンラインで購入できます。もちろん普通のスーパーの鶏胸のひき肉で代用してもらっても大丈夫です。こちらですね、桜鶏のひき肉の、使い方のレシピですね、たくさん載ってます。コストコダイエット本です。こちらもおすすめなので、レシピが気になるという方はぜひ覗いてみてください。ただここ重要なんですけど、最後に皆さんにお伝えしたい超重要なポイントがあります。それがですね、こういった痩せる食材を取り入れていたとしても痩せる食事のバランスを知らなければ思ったような効果が得られないリスクがあるということです。つまり美味しく食べながら痩せるためには食べ合わせがとても重要なんです。とはいえこの痩せる食事って誰でも簡単に身につけることができます。実際私は看護師、保健師、ダイエット講師としてこの簡単に実践できるダイエット食事法によって、これまで2000名以上の方をダイエットからの卒業に導いてきました。なのでここまで真剣に動画を視聴していただいたあなたにもこの食べて痩せる食事法を学ぶことで3ヶ月後には過去最高の自分を手に入れてほしいと思います。現在11万人以上が登録している公式 LINE では食べ痩せ小冊子2冊や脱リバウンド動画3本を無料で受け取ることができます。今回の動画でご紹介しきれなかった1万7000文字の食べ痩せの教科書、何をしても痩せなかった
った万能ダイエッターだった方が3ヶ月で体重9キロ、体脂肪率マイナス 8% 達成できた食べ痩せマスターワークブック6冊、実際私が食べている2週間分の痩せる簡単レシピ、ダイエットのオンラインイベントや個別カウンセリングの特別参加券、30代から60代の女性で効果を検証済みの食べ痩せおすすめ度診断ツールなど合計7個のプレゼントを公式 LINE で無料で配布しています。さらに今なら3ステップで学べる食べ痩せの秘密を簡単に習得できる3ステップ動画を受け取ります。食事改善といっても何からしたらいいのかわからないというご質問も多いので、この動画は超おすすめです。プレゼントの受け取り方はこの動画の下の動画タイトルをタップ、概要欄が表示されるので赤枠の公式 LINE の URL をタップ、タップ後10秒でプレゼントが受け取れます。すでにご登録していただいている方には今後も毎月お得なプレゼントが配布されますので楽しみにしておいてくださいね。ちなみになんで有料級の情報を無料で出すんですかって毎週のように LINE やコメントをいただくんですけれども、私は登録者数や再生回数を増やしたいわけではなくって、私のチャンネルを見てくれている人のダイエットに悩む女性を一人でも減らしたい、そんな理念で YouTube の運営を続けているからです。一人でも多くの方に正しい食事ダイエットをしてほしいので、公式 LINE の特典は全て無料です。ぜひ受け取ってみてください。それでは今回も最後までご覧いただきましてありがとうございました。少しでもためになったと感じた方は高評価とコメント欄に何か一言でもいいのでご感想をいただけると今後の励みになります。それでは次回の動画でまたお会いいたしましょう。